中国の母なる川として知られ、中国文明の発祥の地でもある黄河の坪口幕府が近頃冬ならではの美しい姿を見せている。山西省と陝西省の間の渓谷では、澄んだ水の流れ、氷の造形、そして虹が織りなす絶景が楽しめる。冬季の観光促進のため、坪口幕府景勝地の管理者は入場無料の措置を導入しており、この政策は2026年2月10日まで継続される予定。訪問は公式プラットフォームを通じた事前予約で可能となっている。